いびきをかきやすい人。特徴3選。1、口を開けて寝ている人。空気の通り道が狭くなり、いびきが発生しやすくなります。2、お酒を飲む習慣がある人。アルコールで喉の筋肉が緩み、気道が狭くなります。3、首周りに脂肪がついている人。最近太った方も要注意。首周りの脂肪が気道を圧迫し、いびきの原因になることがあります。あなたはいくつ当てはまりましたか？いびき治療は早めの治療がおすすめです。いびきでお悩みの方は、ぜひ一度当院へご来院ください。